友情演説ということで、今ですね、ウイグル人の方2人から抗議活動声明というのを読んでくれということで、読まさせていただきます。私たちは在日東トルキスタン人です。侵略国家中国に侵略された東トルキスタン国民の代表として、日本政府とアメリカ政府に救いを求める目的で抗議活動を行っております。この度私たちを応援している日本政府と日本国民に心から深く感謝申し上げます。侵略国中国が東トルキスタン人に対して行ってきた非人道的な弾圧とともに、何百万人という罪のない人々を虐殺、非道な人口制限、強制収容、臓器売買、知識人は投獄・処刑され、歴史見物は破壊され、人々の信仰を禁止され、数十万人の適齢女性が強制的に中国人男性と結婚され、性的奴隷とされ、人身を売買され、人々の富と財産は没収され、資産家は投獄されてきました。侵略国中国が2016年から東トルキスタンで大規模な絶滅的強制収容所を設置し、数百万人の罪もない東トルキスタンを収監されています。私たちが手に入れた情報は、収容された人々は大量に虐殺されています。具体的な数はもうすぐ国際社会に明らかになります。私たち在日東トルキスタン人は、この非道極まりな弾圧に強く反対します。日本はアジアの民主主義と自由人権を守ってきました輝かしい歴史があります。東トルキスタンを侵略国中国が侵略された領土であることを認めてください。ここで私たち東トルキスタン人は、国際社会、日本政府、アメリカ政府など民主主義を守っている国々から東トルキスタン人の民主的な人権を守っていただきたいです。東トルキスタン問題は過去も国際問題であったように、今も国際問題である。侵略国中国が作った傀儡たちが言っているように、侵略国中国の国内問題ではないのです。だからこそ歴史的な証拠を尊敬した上、日本政府やアメリカ政府など国際社会が皆自分の責任を持って東トルキスタン問題を正しく解決していただきたいです。在日東トルキスタン人民協会でした。ありがとうございました。平成2年1月25日。皆さん、このようにです